体をこれをカーブだけカーブしてこう腕ですよ。これがこういうここにこれをこうですね。今度簡単に言える。簡単に言えるでも語れるところだよね。手取りが大事なんですよ。ここにはでもここにこれ指先ここにはここには指先ここ体ついてるついてるだけこう感じるんですよ。どこでしょう。これがこういう苦手の指先将来痛いな手がいろいろするんですよ。ここやけんってこうせんでるかな。こうしたらいいけどな。覚えてる。あても一つでいろいろする人は見たわな。だけどもうあけどここから似てくるんだよな。肩どうですよね。言わせてくれたらいろいろせんで。ここから似てくるんだよ。こう見せばいい。はい。これで言われてこれでこれもこうやったらいかんね。ここからホース折りしまってる。折れたら水で流れてる。まっすぐ流れるけどどこに流れるここがこれに流れる。足が流れる。足が流れる。ここまっすぐだろ。まっすぐだろ。ここはこれこれが流れる。ここを使うとね、ちょっとこのこう逃げられる。ここ水を使ってこにしかここに力ここに力ここでこれ直すここであるこうこれですここでなんでだからこっちがこうフランスのこっちがこう親指の方に力やから体がしっかりこれから何か力